芸能事務所 の特徴というのはどういった傾向があるんでしょうか。芸能事務所っていうのは、まあ、タレントさんというか、まあ、俳優さんなり、その芸能関係の人を管理する。でもちろん営業もその人たちがやるし、育成もその人たちがやるしと思われがちなんですけど、今って2種類になってると思って、タレントさんが大勢所属してくれていれば、その人たちに仕事を回さなくても経営が成り立つような形態の運営をしている会社と、昔ながらのたった一人のスターを育てるために何年もかけてくれるような事務所っていうのがものすごく二分化していて、僕はどちらかといえばこう大きな事務所であってもマネージャーさんがこの間の仕事どうだったって声をかけてくれるような事務所の方がいいなと思ってます。どうしてそういう風になってたんでしょうか。企業的なものがバブルが弾けて広告費がなくなっちゃったから、今まではバブルの時はどんどんこう企業がお金を使いたいっていう時代に膨れ上がった産物なわけですよ。今の芸能界というの高度成長期からずっとみんな企業がお金を使いたい時期に、どんどん広告費テレビやってるぜ、どうだって言ってるぜ、女優が終わった後俺のとこ飲み来るぜっていうことにお金が使える時代に出来上がったビジネスシステムで、だったらこの中でどんどんいいものを作ろう、スターを作ろうっていう思いがあったんだと思うんです。でもそれが、まあ、スカスカになってきちゃって、お金が入ってこなくなっちゃったから、なんとか対面を保たなきゃいけなくなった。今までの仕事のやり方に対してとてもお金が足りないっていう状況が生まれたので、そのスクールビジネス的な部分がどんどん増えてきてしまって、それでワークショップがすごく多くなってきてる。そうですね、まあ、だからやりたい人も多いだろうし、もちろん質のいいワークショップもいっぱいあるし、そのワークショップがあること自体はもう問題ないけど、そっちに傾いてこれで商売になるぞってやっちゃっている会社もあるし、本当にその中からいい子を見つけて育てようって言ってワークショップやってる会社もあるし、その二分化が激しいですよね。今まではなんか一人売れたらその事務所がボンと行くっていう感じだったじゃないですか。今までというか僕らの知ってる90年代とか2000年代前半ぐらいまでの、今はなりたい人は増えたのに会社がそれだけだと回らないからって言ってそうなってるのはちょっと悲しいなと思いますね。事務所の探し方っていうのはどのようにしたらいいですか。自分がこういう仕事をしたいという作品があったら、映画だとかどうだとか、それによく出ている人とか、自分が目標としている人の働き方に注目する。で3人見つけて、その3人が実は同じ事務所だったりとか似た系列だったりとかっていう、その働き方を見た方がいい。どうしても入れるところを探しちゃうんだけど、みんな入れるところじゃなくて、自分がそういう仕事の仕方をしたいなっていうところを探して上から当たっていくっていうのが一番いいと思います。所属しやすいように持っていくためにはどういうことがやったらいいと思いますかね。事務所の人っていうのはタレントさんとか俳優さんとかいっぱい見てるから、プロ意識があるかないかなんて2秒で分かる。でそのプロ意識があることをアピールするつもりがあること自体がもうプロ意識じゃないですか。ということは、いろんなレッスンに自分から通ったりして、技術を身につける、いざという時にいかんなく発揮できるようにしておく。そうしようと思えることがプロ意識だから。まあ、所属になりましたって言って仕事があるわけじゃないじゃないですか、そういった事務所との付き合い方っていうのはどういうふうにしてたらいいですか。まあ、当たり外れがありますからねまあでもとにかく一番はマネージメントをしてくれる人とどれだけコミュニケーションが取れるか。そういえばお前この漫画の作者さん好きだったよな、この作者のオーディション行ってみないかって言ってくれる人で、コミュニケーションを取ってれば絶対にその人が可愛いと思うはずなんです。そういうコミュニケーションが密に取れる環境を、まあたまたまそういうところに当たることもあるし、もしそうじゃなかった時は一生懸命人とコミュニケーションを取ってそういう環境にしていくことは大事だと思います。個人の時代にやっぱりなってますけど、そういった中時代の流れの中で芸能事務所の意義っていうのはどのようなものになってますか。テレビ
からを中心とした業界、芸能界とそうじゃないお芝居とかやってる僕が今うろうろしている演劇界とはちょっと実はもう上とか下とかじゃなくて違っちゃってると思って、でテレビに出たかったら絶対に事務所に入らなきゃいけない。なぜなら1000万ポカにするような仕事は個人で受けられないから、株式会社とかそういう組織という後ろ盾があるから、そのこいつがたった一人ヘマをしただけで1億が飛ぶぞっていう仕事も受けれる、そういうことで責任を負ってくれる後ろ盾をやってくれる芸能事務所があるから、華やかな いっぱいお金のかかったエンターテインメントが存在している、っていうのは理解しなきゃ。で黒田さん、はい、ご自身は事務所は今後はいろいろ分かったし、自分のやりたい活動とか得意不得意もこの自分でフリーランスで自分でやってみて、他の人がどんな仕事してるかも分かったし、自分のできることできないことも分かったから、それを伝えて理解してくれるような人と出会えれば、ぜひもう一度芸能事務所に入ってお仕事をしたいなと思ってます。黒田ゆき、今年最後のお芝居のお知らせです。なんとですね、今回は劇場を飛び出してホテルのですね宴会場から、またですね客室までお客様と一緒に歩き回ったりですねしながら謎解きをするというお芝居に参加させていただくことになりました。円盤ライダーノーキリング、ウグイス谷のホテルシャーウッドでですね、12月の14からですね、12月の30日までやっております。チケット全線発売中ですので、ぜひ見に来てください。詳しくは僕のブログやツイッターでご確認ください。